お腹が空いたらモンスター。こんにちは、ロシアン佐藤です。今日もエチニアのキッチンでお送りします。今日はちょっと背景がね、暗くて今夜なんですけど、はい、深夜の背徳的食べ物といえばドーナツまあ別に今深夜ではないんですけどね。はい、まあこれも作ってみたいっていうシリーズの一つなんですけど、めっちゃ大きいドーナツを作って食べてみたいっていうのがあって、ドーナツってそんなに大きいやつないじゃないですか。だいたいこれぐらいというか、はい、今日はですね、ドーナツ1個でですね、普通のドーナツ1個でですね、普通のドーナツの約10倍のサイズのドーナツを作って食べたいと思います。そしてそれを5個作るので、はい、ドーナツ50個分作ってみたいと思います。見てね。じゃん、できました。うん、めっちゃいい匂い。バニラの、バニラオイルの甘い香りがします。じゃん、超大きい。めっちゃ甘いからね、爽やかさを足すためにミントを置いてみたよ。つまみながら食べようと思います。あの箱にね、レンチンを使うんで、ほんと15分のベンチタイムだけなんですけど、まあこう混ぜたり揚げたり
混ぜたり揚げたりみたいなのがね、めっちゃ時間がかかりました。はい、作り出してからね、なんだかんだ5時間経っております。はい、それでも美味しそうなのができました。それでは食べてみたいと思います。いただきます。こんな感じです。食べたいと思います。うん、うまい。うん、めっちゃふわふわ。甘い、うまい。薄力粉とね、強力粉を半々ずつ入れてるじゃないですか。なんでサクッとしつつ、ちょっともちっともしつつみたいな。でね、やっぱイーストドーナツなので、このイーストの香りがパンっぽくてめっちゃいいですね。すごい美味しいです。大きいけどちゃんと中までね、火が通ってふわふわしてます。おい、こんな感じになってます。見えるかな、こんな感じです。でっかい、これでドーナツ1個分ぐらいあるもんね。だってね、うん、うんまー。これ焦げちゃったから、これから食べよう。ほう、焦げてる。うん、お、焦げてるからね、香りが香ばしいです。ちょっとね、油のちょっとお鍋の温度をね、上げすぎたんですよね。本当に弱火でやってください。そうしないとね、すぐ焦げちゃうんですよ。油がね、少ないから温度上がるのが早くて、そう、だからちょっと温度には注意してやってみてほしいと思います。やる人がいればですけど。コーヒーもあります。いや、やっぱ甘いからね、コーヒーとか飲むといい感じです。結構ね、きちんと火が通るのか心配だったりね、油少ないからパサパサになったりするのかなって思ってたんですけど、全然めっちゃいい感じですね。ちょっとあの焦げたやつはさておきですけど。火加減さえね、そんなに弱火でやれば、はい、いい感じに上がってます。うん、5個目。ほい。で、最後に揚げたやつかな。うん。うん。一番ほわほわに揚がってますね。火加減がちょうど良かったっぽい。最後です。いただき、うん、ごちそうさまでした。はい、特大ドーナツ5個完食しました。超美味
味しかっためっちゃ時間かかってお腹ペコペコなのもあるけど、はい、結構ねふわふわにできてましたね。あのちょっとあの焦げたね茶色い人たちが2人いたと思うんですけど、あの人たちはちょっとガリガリって周りはしてたんですけど、中はねそんなに焦げた味とかじゃなくてねふわふわしてて、ちょっと温度が高すぎて表面だけね先に焼けたみたいな感じだったんですけど、あとの3つはねもうふわふわだし中もちもちだし、シュガーグレーズドがね本体がそんなに甘さが強くないのでシュガーグレーズドをブワーってかけたんですけど、もうそれがシャリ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 してねもうごちそうさまですっていう感じでした。いやスイーツ系のね巨大なやつとかっていうのもまあこんな感じでねちょっといろいろやってみたいなっていうのはまだまだいっぱいあって、みんなが普段お家だと食べきれないからできないなみたいなものもねどんどん作っていった、いけたらいいなと思ってます。はい、それではお腹が空いたらモンスター、今回もここまで見てくださってありがとうございました。はい、今日は巨大ドーナツ5個だったんですけど、みんなが普段見たことないような大きさの食べ物をですね作って食べてみてっていうのをやってみたいと思います。この大きいドーナツの写真とかもねまたインスタグラムにアップしたりしてますので、インスタもぜひぜひ登録してもらえたら嬉しいです。また大きいスイーツとかご飯とかが見たい人は YouTube のチャンネル登録もしてもらえたら嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。